こんにちは、Bレジェンドの辻本です。今日は大胸筋をくっきりさせるならこの種目について解説させていただきます。Bレジェンドの公式 LINE ではお得な情報を配信しておりますので、ぜひ概要欄からチェックお願いします。大胸筋をつけたいと思われる男性の方、多いと思うんですけれども、大胸筋のつき方、形っていうのは個人差が非常に大きいので、どの種目をやったからといって、すぐに形が変わっていくっていうわけではないんですけれども、代表的なベンチプレスを中心にですね、いろいろ種目があります。その中で今日はですね、ディップスについての解説動画になります。このディップスっていうのはですね、特に大胸筋の中の下部繊維を鍛える種目と言われています。大胸筋っていうのは鎖骨と胸骨、肋骨からですね、腕についている筋肉の繊維になってるんですけれども、非常に大きい繊維です。その中で下部だけを 100% 狙うっていうのは難しいんですけれども、下側を中心に鍛えれる種目っていうのがこのディップスになります。このディップスの一番のポイントは負荷になると思います。背中の種目では懸垂同様でですね、このディップスは最低の重量っていうのが自分の体重になりますので、私でしたら現在68キロなんで、68キロが最低の負荷っていうところになってきます。あとですね、ベンチプレスとかですね、ダンベルで行うような胸のトレーニングっていうのは、肩甲骨がグッと固定した状態でトレーニングを行うんですけれども、このディップスっていうのはですね、腕立て伏せ同様で、体が上の状態で自分の体を持ち上げる動きになるので、肩甲骨の動きであったりとかですね、肩関節周りとか体幹周りとか、いろんな筋肉が作用するっていうのも、ディップスの特徴になります。なかなかですね、このディップスで、胸に効かせるっていうところが、難しい種目にはなりますので、改めてですね、今回ディップスで、胸に効かせる、フォームっていうところを解説したいと思います。それでは実際にフォームを解説させていただきます。ディップスバーですね、マシンとかね、いろいろあると思うんですけど、今日はパワーラックについてるディップスバーで行っていきます。まずはバーを握ってですね、このまま上体を持ち上げます。足は基本少し後ろで組むような形で体幹を固めてもらうのがいいかと思います。で、上体は少し前傾するようなイメージを持っていただいて、このまま肘を曲げながらぐーっと上体を下ろしていって、で、持ち上げてくる、ぐっと下ろしていって持ち上げる、ぐっと持ち上げ、下ろして持ち上げる、ぐっと下ろして持ち上げると、こういうような形が基本のフォームになります。ポイントなんですけれども、まずは大胸筋の作用にあります肩関節を内転する動きですね、腕を開いた状態から閉じてくる動きっていうのが非常に重要になるので、肘を少し開いていただくようなイメージですね。あんまり開きすぎると肩を痛めやすくなるので、少し開いた状態で胸を下ろしていって、で、このまま肘を閉じながらグッと上げていくようなイメージですね。少し肘を開きながら体を下ろしていって押していくようなイメージが非常に重要になってきます。で、この上腕三頭筋にもやっぱり負荷はかかりやすくて、上腕三頭筋の方が疲れやすいっていう方は、少し脇が締まっている状態の可能性もあります。脇が締まった状態で、肘を曲げることによって大胸筋の負荷よりも三頭筋や肩の前でですね、負荷が乗るケースっていうのも考えられます。あとはですね、上体の角度ですね、胸をこう張ってですね、少しやっぱり腰を反ってしまう、極端なんですけど、こういうフォームになってしまうと腕の後ろに効きやすくなるので、少し前傾をさせて、少し肘を開いた状態から閉じてくるっていうような動きを意識していただければ、大胸筋を収縮しやすくなりますので、試していただければと思います。ディップスができない方の練習方法としてのご案内なんですけれども、マシンなどでサポートがあるところでやられる方は、サポート使いながらでもいいですし、腕立て伏せをすることも、ディップスを上手くなるには、いい方法だと思います。今回このパワーラックを使って行ったんですけれども、少し下げていただいてですね、自分の足で、体重を支えながら
まあ、このままの状態、前傾を保った状態で体を落としていって、まあ、持ち上げていく、まあ、できるだけですね、足に力を入れないような形で行っていただく、まあ、これだけでも体の体重がですね、この足の部分で支えることができて、フォームも安定するので、まあ、これ練習してもらってから実際に、まあ、持ち上げてもらって体重を支えるような形でやっていただくとフォーム安定しやすくなると思いますので、ぜひ参考にしてみてください。今日はディップスの解説をさせていただきました。まあ、ディップスだけじゃないんですけれども、まあ、トレーニングにおいてですね、まあ、いろんな方法があります。まあ、ディップスにおいては肘の角度であったり開き具合であったりですね、まあ、前傾の角度であったり、まあ、肩甲骨の動きであったり、まあ、様々やっぱりありまして、まあ、その一つの動作でやはり筋肉に与える刺激っていうのも少し変わってきますので、まあ、ぜひですね、その目的に合わせながらフォームを見つけていただいて、まあ、今回もですね、大胸筋の下部に効かせるフォームとして解説させていただきましたので、ぜひ参考になればと思います。今日の動画が参考になったという方は、グッドボタンとチャンネル登録お願いします。ビーレジェンドの公式 LINE ではお得な情報を配信しております。また、ビーレジェンドの公式サイトでも新商品やセール情報を案内してますので、ぜひ概要欄からチェックお願いします。それではまた次の動画で会いましょう。